こんにちは。たまおです。今日のジャンク品はこちらになります。GeForce GTX 1080こちらになります。分解済み、点検済みのグラフィックボードになります。前々回、グラフィックボードの福袋を紹介して、そちらの修理をしたいんですけれども、たまお実はですね、プレヒートプレートをアリエクスプレスで発注していて、そちらがまだ届かないんですよね。そちらが届いたら、福袋のグラフィックボードを修理したいと思っていて、先にこちらが届いちゃいました。MOSFET だったり、メモリーチップだったり、こちらが届いちゃったんですよね。で、動画では紹介してないんですけれども、こちらの GTX 1080、結構前に点検して、MOSFET を発注してありました。で、だいぶ時間が経っちゃったので、どこの MOSFET が悪いのかどうか、ちょっと忘れてしまったので、そこの点検をして、MOSFET 交換して今日は修理をしていきたいというふうに思います。不具合は、補助電源を挿すとパソコンが起動しなくなる。補助電源系のショートになります。で、このタイプは、ちょっと点検が、たまもちょっと自信がなかったので、今日はもう一回しっかり点検して修理していきたいというふうに思います。外観はこのようになっております。補助電源のプラスがデッドショートしています。こちらのコア電圧を作っている MOSFET のプラスラインが全部ショートしているのが原因なんですけれど、これのどれかがショートしてると思うんですけれど、ちょっと判別が難しいんです。こちらが 10.1kΩ、10.1kΩ、10.08kΩ、10.1kΩ。これだけ 9.9kΩ なんですよね。他は 10kΩ 以上あるんですけれど、この MOSFET だけ 9.9kΩ ということで、こちらが原因なのではないかなということで、こちらの MOSFET を交換したいと思います。まずはこちらの MOSFET を外してみたいと思います。外す MOSFET はこちらです。型番は E の6930という風になっています。こちらですね。フラックスを塗っていきます。温めていきます。はい、取り外しました。ショートは解除されています。原因はこの MOSFET だったようです。それではつけていきたいと思います。フラックスを塗って、乗せて、はい、炙っていきます。はい、プルプルしました。冷まし終わりました。ショートが解消されたかもう一回確認していきます。こちらのコンデンサーのプラス、ショートが解消されています。あとはこちら、MOSFET のショートが解除されています。こちらが不具合品になります。こちらとこちらがショートしています。こちらは正常品で、ショートはしていません。やはりこちらの MOSFET がショートしていたということになります。
それでは準備ができました。作動確認したいと思います。電源オン。回りました。どうでしょう？よし、来ましたね。それでは Windows を起動したいと思います。無事 GTX1080 認識されて、ドライバーも認識されています。それではベンチマーク合わせていきたいと思います。オーライオーライオーライストップ。じゃ、またね。今回はこちらの MOSFET の不要でした。こちらがデータシートになります。MOSFET は E の6930となっていて、ショートしていたのはこちらの S1 と S2 がショートしていました。ということはこちらの FET ですね。こちらの FET がショートしていたと推定されます。前回の動画で GTX1070 を直して、今回 GTX1080 を修理しました。最近はリファレンスタイプのグラフィックボード、かっこいいので修理しています。AMTEC の純正のフラックス。ちょっと高価なんですけれど、最近はこちらを少し使っています。ソケット交換など大量に使用するときはこちらの偽物ですね、を使ったりすることもあります。高いんですけれど、こちらの一番良いところは残差ですね。使用した後に基板に残らないんですよ。清掃が軽く済むところがとてもいいです。本日の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。よかったなと思った方はチャンネル登録してくれると嬉しいです。